祝いに来た。ねえなら俺が退屈しないようせいぜい盛り上げてくれよ素晴らしいお祝いに感謝を礼はしたぜもう言わねえからな。 俺を喜ばせたい。<laughs> 草食動物にしちゃ結構な心がけだ。期待してるぜ。<laughs> おめでたい格好だな。バルガスが肩組んでバースデーソングまで歌ってきやがった。くそ、最後まで聞く羽目になるとは。 この特大の肉か、さっきジャックが持ってきたんだよ。あいつ、俺の好みを分かってるじゃねえか。ちなんかくせえぞ。さっき散々クラッカーを鳴らされたせいだな。実家のパーティーに比べりゃ貧相な祝いの席だが、こっちの方が気楽でいい。たく、てめえも他の奴らも、人の誕生日に乗じて馬鹿騒ぎしやがって。 そんなに嬉しいかリリアが石みてえな硬さの料理を持ってきやがった。ありゃなんだ嫌がらせか他国では王冠なんかが王を表すモチーフだが、夕焼けの草原では、ライオンが王の象徴だ。こんな風にな。今日は俺の好きなもんで勝負するって、両生が次々チェスで挑んでくる。ろくにルールも知らねえくせに。 ルークがよこした俺の肖像画。出来はまずまずだが、あいつがずっと観察してたかと思うと、気味が悪いぜ。後ろから忍び寄って、サプライズでも仕掛けるつもりかあ、はあ、悪い。知らないふりしてやるから続けろよ。飲み物を運んできただけで乾杯はしねえつもりかほら、お前もグラス持ってこいよ。